走行中の4あるある。そんな4を解消するちょっとした技。ビニールテープとハサミで大丈夫。3センチぐらいに切る。ビニールテープの真ん中にぶち込む。優しくしないと避けてしまう。女の子に優しくするように。そうするとあら不思議、うるさいやつとロードバイクも黙らす賓客マスター。どうでもいい話。